こんにちは、今日は頭の付け根の首の痛み、この辺ですね。この辺の痛みの、原因と治療についてお話ししていきます。ここめちゃくちゃ多くて、でここの付け根の部分が痛い人っていうのは片頭痛がすごく起きやすいんです。構造上、そこに頭の後頭部に行く神経があるので、片頭痛起きるんですけど、片頭痛起きずにこの辺がずっとしんどいという人もたくさんいます。でこの頭の付け根っていうのは首の可動域の中で回旋可動域がものすごく、強い、大きいので、ここが詰まると首がかなりしんどくなります。でここの、関節の部分どういう感じになってるかっていう と、後頭部、これ後頭骨っていう骨があって、頚椎1番があって、2番があるんですけど、ここと貫椎後頭が、頚椎1番のことを貫椎後頭関節って言うんですけど、ここは動かないです。ここが動かずに1番と2番だけで首の回旋の 50% 近くここで占めてます。1番と2番だけで、3,4,5,6,7とずっと下まであって、で関節っていうのはこの辺の関節は2番から下の関節は椎間関節っていう関節を軸にして動くんですけど、それどういう感じかっていうと、どうしようかな、こういう感じでこの部分が関節になってて、これ45度ぐらいなんですよ、大体ここが45度、ちょっと分かりにくいか、よいしょ、これこの部分、この部分が関節面になっているんですけど、この部分が関節面ですね。ですけど、1番2番っていうのは関節面がちょっと関節面水平なんですよ。だからまっすぐ曲がります。でもこっちはちょっと横に倒れるような感じで曲がっちゃうんですけど、2番、頚椎2番はもうめちゃくちゃ簡単に書くとこういう感じになってます。こういう感じになってて、その上にほとんど輪っかみたいな感じで頚椎、頚椎じゃないわ、頚椎だったら頚椎1番がこう上に乗っかってると。なので関節面はこの部分、この左右の部分とここ四突起っていうんですけど、四突起の部分でこうこの部分が軸になってこうやって回っていってるんですけど、ここが頚椎1番の関節面になります。なので、頚椎はもう頭に付着してて、で頭の回旋っていうのは頚椎1番と一緒に動いていくので、この辺頭から頚椎につく筋肉が緊張してくるとすごく、制限が出るし、すごくで詰まりも起きやすいです。で例えばで言うと、よく来るのでよく喋るんですけど、ゴルフをする人っていうのは右利きだったら右の首の痛みが強い人が多いです。なんでかっていうと、極端にこう右向く動きっていうのはゴルフで言えばこっちからこっちに体ひねった時に、体はねじるけど顔は下向いてるので、体幹使って極端に右向いてる状態なのでここが詰まってる人が多いので、打ちっぱなしとかゴルフをよくやる人っていうのは右の圧痛が出てる人が多いし、右の片頭痛が出てるってことが多いですね。で、ここ筋肉どんな感じであるかっていうと、どうしようかな、書き直すか、ちょっとかん書き直します。細かく書くとすごく、大変なんで簡単に書いていきますけど、1番2番ですねであって、でこの後頭骨からこんな感じで、あるのが一番奥ですね、小後頭直筋で、このすぐ、横からこういうふうにあるのが大後頭直筋で、頚椎の2番の大突起の場所に、行くのが上頭斜筋で、こっちから行くのが下頭斜筋っていうのがあります。これが、後頭部に行く深い筋肉ですね。でこの上に、頭半曲筋っていうのがありますと。頭半曲筋っていうのがあって、で、こっちに頭最長筋とかあるんですけど、ちょっと簡単にするためにちょっとここだけです。その上に、後背筋ですね。ちょっとこの1番2番だけにしたいので、ちょっと横につくのでね、こういう感じであって、この部分ですね、
下頭斜筋の部分から後頭大後頭神経というのが出てきますと。まあ、その他にも後頭下神経とか第三後頭神経とかありますけど、まあ、大後頭神経というのがこう後ろに出てて、だからここ回線、例えば右にひねった状態でここ詰まっていると圧痛も出るし、詰まった状態、緊張状態だと頭痛も出やすくなります。だから極端に言うと、まあ、これ後ろからこうやって触っていくと最初の出っ張りって頸椎2番なんですよ。これ絶対というか頭から触っていって当たっていく極突起出っ張りはこれ2番なんですね。で1番は深いのでほとんど当たるのは絶対2番なので、まあ、頭からこう触っていて2番とこ触って、まあ、右向きにくいんだったら右押しこうグッとこう押しながら右グーッとひねるとギューッと、まあ、例えば3回でもいいです。押しながら3回、まあ、左だったら左側から押しながらこう1、まあ、3回以上でもいいけど3回ぐらいです。3回グーッとひねったら向きやすくなってるの分かると思いますんで、まあ、簡単にやるんだったらそれだけでも向けるようになります。で、まあ、当然このここだけやればいいのかっていうとそういうわけでもなくて、顎とかの影響がすごく大きくて、これね、顎って、まあ、これはここは後頭骨ですけど、この乳突起っていう部分は側頭骨なんですよね。で側頭骨から どうやって書こうかな、ちょっと簡単に、すごい簡単に書きます。やべ、難しいな。簡単に書くって言って、簡単に書くってちょっと難しいな。ちょっと絵が下手すぎるけど、まあ、この、まあ、ここに乳幼突起ってあるんですけど、ここからこう鎖骨と胸骨に向かう胸鎖乳突筋っていうのがあるんです。これ左右についてるんですよね。ちょっとやっぱ向けの方がいいか。ここからこういう感じでついてる、こう両方ついてるんですけど、これ作用としては作用としてはこれはここからこうつくので、こっちに倒れるプラスこっちに向くんですよね。ごめんなさい、合ってますね。こう向くんですよね。こういうふうに向いていく、こっちに倒れるプラスこっちに向くっていう動きをして、これ左右差が出ちゃうと首傾くんですよ。で後頭骨は、まあ側頭骨は後頭骨と関節してるか、当然、まあ、ここは感情保護ってくっついてるから引っ張られたら頭もずれるんですよね。って考えたら、この乳幼突起に付着する胸鎖乳突筋とか、まあ、あと顎ですね。顎に付着している筋肉は顎関節動かす筋肉があるんですけど、顎が動けば当然左右差作っちゃうから、まあ、顎も絶対やらんのはダメですし、あとまあどうしようかな、まあまあ他も言えばいっぱいあるけど、まあ回線とかその右の付け根がしんどいってなってくると、まあさっきの場所をやればある程度変わるけど、ちゃんとやろうと思ったら、まあ、そういったところを、治療していかないと、なかなか、良くなっていかないので、まあ、首の後頭部の詰まりで悩んでる人ってのはすごく多いし、片頭痛がすごく多い、良くなって週に1回とか週に2回とかなるって人は、まあ、こういうポイントを気をつけて施術すると良くなることがありますので、まあ、こんな感じで終わります。最後までご視聴いただいてありがとうございました。